Outside is a monkey in a red jumpsuit. He's pointing and he's laughing at you and he's crying. トイレがね。履いてみ？ね。だって今実際フライパンしか使わないだろ。いや、これでボイルする。あ、ボイルする。全然。水汲んでくんならあっちだ。あ、もうかかってた。もったいなくないボイルするのに。ボイルする水をいい水使ったってもったいない気がしない。火落ち着いた。こんなくついてあるよ、これ炭使う？置いてあるよ。あ、全然いっぱいあるよ。大丈夫。炭だからある程度買った方がいいですか？全然買ってくる。あとこの真ん中離れてるやつもピンチボタンもちょっと買って持つじゃん。火つけていいその太いやつ、普通の木でやって。え？疲れちゃった？何も食ってねえのに。してるみたいな。やることないから。じゃあそれいいよな、その写真ね。俺も。でかっ。これ下のシートよりでかくなっちゃった。これがそれだって。あ、マジで？でかいね。ちっちゃいね。これ何刺すのこれって？刺さない。刺さない。下のシートな。で、あれだよ、これ作るのよ。この俺みたいな前の。これ作るの？これ先つけない。ここのこういうやつ。こういうやつよ。入れますんじゃ僕が。48歳の僕も入れます。夜な夜な48歳の。でこれを通すしかないんだ。ここに通すんだ。ここに通すんだよ。そうなんかそんなことをやってた今。入れますんじゃ僕も。こんな感じ。そんなこともうちょっと。なんでこれ軽く。あ、一般の方絶対。そういうことになる。こんなと思ってダメじゃない。これ前一発抜けるよ。後ろははんなきゃダメだよね。一回それ持ってるのは後に。